日本はイギリスとイタリアとの枠組みで新型戦闘機の開発計画であるジキャップを進行中。一方、サウジアラビアの参画希望が報じられ、日本は開発遅延を懸念して慎重な立場をとっている。今回は次期戦闘機開発の今後の展望を詳しく深掘りしていきます。イヒキシフ9エンジンを実証実験していくべき。F-15 戦闘機や F-2 戦闘機に搭載し、次期エンジン開発につながるのではないのか。2023年も、すでに8月を終えようという時期に差し掛かり、日本は、イギリスとイタリアとの3カ国の枠組みで、新型戦闘機の開発計画である、ジキャップ、グローバルコンバットエアプログラムを行うと公表し、あと少しで1年を迎える。日本は、この CCAP、グローバルコンバットエアプログラムを通じて開発される内容の一部の有人戦闘機を、現在、航空自衛隊が配備、運用中である F2 戦闘機を代替する機体と位置づけており、進捗が待たれる。2023年時点での航空自衛隊の戦闘機戦力の現状が、どのような状態にあるのかと簡単に振り返ると、F-15J イーグルがおよそ200機、県の F-2 戦闘機がおよそ90機、そして、導入途上の最新鋭の F-35 ライトニング 2A 型が33機ほどとなっている。F-15J イーグルは、アメリカの現在のボーイング社、当時は、マクドネル・ダグラス社が開発した聖空戦闘機を主として日本側でライセンス生産した機体であり、1981年末から現在まで運用が続けられている。 F-15J イーグルのライセンス生産においては、三菱重工業者が主契約企業として、胴体の全部中央部等の製造と最終組み立てを担い、機関部を現 IHI 社、火器管制レーダー等を三菱電機社が担当する形で行われた。こうした戦闘機製造における日本国内での三菱重工業者、IHI 社、三菱電機社等の役割分担は、戦後の日本の定石とも言える布陣であり、F-2 戦闘機や今回のジキャップ、グローバルコンバットエアプログラムでも踏襲されている。次に F-2 戦闘機だが、アメリカの現在のロッキード・マーチン社、当時は、ジェネラル・ダイナミクス社が開発した F-16 ファイティング・ファルコンを土台として、日米での共同開発という形で進められた。F-2 戦闘機は、2000年10月より実戦配備が開始されたが、開発に際しては、準国産化を求める声も一部にはあったものの、当時の日本の IHI 社は、実用的な戦闘機用の機関部を、内製化可能な技術を有しておらず、実現しなかったとも言われている。また、この時代は、日本の経済が、国際的に非常に強かった時期でもあり、日本は、アメリカに対して、一方的に、貿易での黒字を重ねていた状況もあり、その解消を兼ねて、政治的に F-16 ファイティングファルコンを用いる共同開発に落ち着いた側面もあった。そして現在は、最新鋭のいわゆる第5世代戦闘機であるアメリカは、ロッキード・マーチン社製の F-35 ライトニング2であるが、当初、日本側は、同じく、同社が開発した F-22 ラプターの導入を企図し、アメリカに申し入れを行ったとされている。しかし、F-22 ラプターは、ちょうど、1991年の旧ソ連の崩壊により、西側諸国全体が軍縮傾向に向かった時期だったこともあり、本国のアメリカでも、わずか200機弱の生産数に止まり、海外輸出は行われない方針が敷かれた。そのため、F-22 ラプターの導入の道が閉ざされた日本は、ロッキード・マーチン社が中心となって、世界9カ国と共同開発された F-35 ライトニング2を選択するしかなくなり、多くの西側諸国と同様に、その調達の途上にある。現在の日本は、航空自衛隊に33機の F-35 ライトニング 2A 型を配備していることは先にも述べたが、最終的には
この通常滑走路使用の A 型を105機、短距離離陸、垂直着陸が可能な B 型を42機と、合計で147機を調達する計画となっている。こうして現在の航空自衛隊は、F-15J イーグルおよそ200機、F-2 戦闘機がおよそ90機、F-35 ライトニング2を、現時点で33機運用しているが、この中で F-15J イーグルの約半数の100機は、さらに近代化改修を施し、運用を継続する予定だ。逆に、F-2 戦闘機は、2035年から、いずれ全機を退役させる方向であるため、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムでは、少なくとも、この数と同程度の機体を導入し、その役割をすべて代替することを期としていると言える。F-2 戦闘機は、現在の航空自衛隊内の運用においては、日本の広い領海や排他的経済水域を防衛することを主眼に、敵の艦艇の日本への接近阻止を行うことが求められたため、大型の空対艦ミサイルを、一機で最大4発携行可能な仕様となっている。GCAP、グローバルコンバットエアプログラムで開発される有人戦闘機は、無論ステルス性能を備えた機体となるため、こうした大型の空対艦ミサイルも、ウェポンベイ内に収容する必要があり、その開発も、決して、容易ではないとの指摘もある。日本が、イギリスとイタリアとの3カ国での GCAP、グローバルコンバットエアプログラムの実施に踏み出した背景には、特に、イギリスが、日本と同様の島国であり、次世代戦闘機に求める要件が比較的に似通っていた点も挙げられる。そこでは、現在の最新兵器であり、日本、イギリスともに導入している、いわゆる第5世代戦闘機タル F-35 ライトニングによりも、長大な航続距離と兵装搭載量の増加が、共通の課題として存在していたことが大きいと思われる。また、現行の日本は F-2 戦闘機、イギリスはユーロファイタータイフーンを代替する機体として、新型戦闘機を2035年から実戦配備するという時期的な一致も、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムへ参画を後押しした形だ。西側諸国という括りの中では、アメリカ空軍の NGAD、ニュージェネレーションエアドミナンスや、フランス、ドイツ、スペインの FCAS、フューチャーコンバットエアシステムなどの計画も進行している。しかし、これらは、いずれも、日本とイギリスが、実戦配備の目標に掲げている2035年より、大幅に、実用化は後になると目されており、導入時期を優先する場合、日本には、他の選択肢はなかったとも言えるのではないだろうか。本来であれば、従来通りに、アメリカとの共同開発か、同国製の機体のライセンス生産を行う方が堅実だった可能性も高いとは思われるが、アメリカが NGAD、ニュージェネレーションエアドミナンスをそうした対象にするか否かも定かではない。FCAS、フューチャーコンバットエアシステムに至っては、もともとフランスとドイツとが始めた計画に、後からスペインが参画したことによって、計画の役割分担そのものの見直しが生じ、実戦配備は、早くとも2050年以降ではないかと、すら指摘され始めた。こうした時期的な面を鑑みれば、日本が、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムへの参画を決断したことは、正しかったと評価したいが、ここに来て、新たな参画を希望する国が現れたことが報じられ始めた。これは、イギリスの経済誌として、世界的にも、著名なフィナンシャルタイムス等が報じているもので、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムに、中東の大国、サウジアラビアが加わりたいとの意向を示しているというものだ。こうした報道によれば、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムへのサウジアラビアの参画希望について、イギリスとイタリアは、おおむね好意的な評価を下しているが、日本は否定的な見解だと伝えられている。日本が、
ジキャップ、グローバルコンバットエアプログラムへのサウジアラビアの参画希望に、後ろ向きな理由としては、先の FCAS、フューチャーコンバットエアシステムの例のように、開発スケジュールに遅延が生じることを危惧してのことだろう。しかし、イギリスやイタリアが歓迎しているように、サウジアラビアは、潤沢なオイルマネーを有しており、開発資金の提供先としては、申し分のない経済基盤を持つことから、日本でも受け入れるべきとの論調も少なくない。ただし、あくまで個人的に感じるのは、サウジアラビアは、ロシア、中国、インド、ブラジル、南アフリカのブリックスに、この2023年8月24日に新たに加わる6カ国の一国となっており、政治や国家体制上は、少なからぬ不安要素を抱えているのではないかという点だ。